サゴ代表愛歌が入室しました。初見、愛猫が入室しました。愛猫キュールマミー。愛猫新おうち。愛猫、ロシバンバン。愛猫の。
レムルロイが入室しました。
6カ人が流出しました。
特化人さんのチアレベルが13になったよ。